終わったのよねそのようです今のはゲー教に漂うというビジョンですかは、ッナコト元祖の力が具現した人の感情の模造品だったかまた随分と生かした的を用意してくれるじゃねえかちょっとばかし歯応えがなさすぎるっていう問題はあるけどな エデルは随分と楽しそうだねいきなりこんな状況に陥って不安とかはないのそういうお前も大概平然としているように見えるがなそれに陥ったじゃなく飛び込んだだろそっちで勝手に話を進めないでほしいものねこちらはわけも分からないまま巻き込まれた形なのだけれど いや、だって、あんなところで突っ立ってるから。ぼさっと突っ立ってる方が悪い。どうやら切るべき敵はまだ残っていたようね。妙に調子もいいし、今なら二人まとめて輪切りにしてあげられるわよ。ちょっと、こんな状況で喧嘩は。でも、確かに。こんな状況なのに、さっきから私も調子がいいのよね。 いつもより魔術の威力も上がっていたしゲー鏡を満たすナコト現象の負荷は普通なら体を鈍らせるそのはずなのにこの衣装を構築する魔力と術式が負荷を軽減しているこの衣装もなぜかナコト現象とよく似た力を感じます先ほどのビジョンと同じようにナコト現象が生み出したでも どうしてそれが私たちに…そのそれに皆さんお気づきかと思いますがこの衣装を構築する術式はそちらの方とつながっているようですいやいやどう考えてもみんなあなたを見てるでしょちょっと君の体に操作術式を走らせるから。 お手を失礼うんどうやら君からみんなに妙な力が流れ込んでるねこの術式は能力強化と玄武ム教の負荷軽減すごい緻密な術式だ見たことない形式だしナコト原書の力を利用して動作してるこれ 発表したら魔術界が震撼するよ君が発動させてるわけじゃないね。どうやら君は媒体として扱われてるみたいだ。術式を構築してるのは。ああ、ダメか。ちょっとこれ以上深く解析するのは不可能っぽいな。今の一瞬で 魔術のの構造を見たのですか実は超優秀なのですよ私はねその超優秀なノルンだけそいつの影響を受けてないっぽいのはどういうことなんだなんでだろう仲間外れっていうのは冗談として私にも力はつながってるんだけど魔力のラインが歪んでいるというか 変に術式が崩れてるんだよね。なんだろうね、これ。それも気になるけど、私たちっていつまでここにいるのゲーム橋から脱出するためには、ゲートの脱出術式を起動させる必要があるのですよね。現実で誰かがゲートを操作してくれればいいのですが、暴走の件もありますし、無事に戻れるのでしょうか。 い,いえ、それなら、もしかしたら。ノルンさん、彼を通して、ナコト原初の力が私たちに干渉している。そういうことでいいのですよね。おおむね、その認識で合ってるよ。ナコト原初と直結って感じじゃないけどね。まあ、人間が、七大原初と繋がったりしたら、多分、良くて発狂だしね。で 彼が何か特別な力を持っているとして、それがナコト現象は、このゲーム橋を構築する存在です。なら、彼を通して、私たちがゲーム橋に干渉することもできるのではないでしょうか。ゼロから術式を構成するわけではなく、ルルイエのゲートに繋げるだけなら、一日あれば。ああ、なるほどね。彼を通して、外部のゲートの術式を起動させる。 ゲートに組み込まれている術式は確かうんあの形式につなぐなら術式の構成はうんんこれならはいはいそれじゃあみんな彼に寄った寄ったちょっちょっとノル押さないでよ急に何を おい、誰だ今、私の胸もんだやつ。す、すみません。バランスを崩してしまって。ノルンさん、何をノルンちゃん特製の脱出術式ができたから、帰ろうかなって。嘘、今の短い時間で。だから、超優秀だって言ったでしょお前は最強系主人公かよ。あれもしかして私、 また何かやっちゃいました何なのそれ嫌味ネタをマジで拾われると悲しい。正直、私もよくわかってないんだけど。えっと、すごい能力をお持ちということですよね。とりあえず、術式、起動しまーす。え、ちょ、ちょっといきなり心の準備とか 私は誰あなたは私のうここはルルイエの中戻ってきたの 見てください。ゲートの暴走が収まって。私たちがゲ務ム橋の中にいる間に事態が収束したということなのでしょうか。わかりません。とりあえず状況を確認しないと。施設職員の失踪。そして、外部に続くエレベーターケーブルへの隔壁の封鎖と、緊急需要の脱出艇の消失。それが、 現在の状況ですジゼルジゼルさんもう少し詳しく教えてください失踪ってルルイエにどれだけの職員がいたと思っているのですか私にもわからないんですただ気づいた時にはほとんどの人が消えていて一部のわずかな魔術師のみが残っているようですが 皆さん、ルルイエから脱出したということですかそれに封鎖って、なぜそのような異常事態が起きて、それは未だに続いている。私にわかるのはそれくらいです。とりあえず、今は原因の調査と、解決の術を探すのが優先かな。色々あったけど、 こんな時に仲違いをしている場合じゃないだろうし。あれそういえば、エデルはえあれそういえば。悪い。ちょっと自分の部屋に戻ってた。この状況で、ゲーム教から帰ってきて、すぐに戻ったってこと気づかなかった。というか、どうしてわざわざ 別に私の勝手だろシャイなんだよゲーム教の中ではあれだけ派手に暴れてたのにそれはそれこれはこれそれよりそっちのお嬢さんの言う通りルルイエのあちこちが物理的にも魔術的にも封鎖されてるみたいだな軽くルルイエのシステムにハッキングをかけてみたが外部との通信も完璧にカットされてやがる この短時間でそこまで調べたのエデルもなかなかだねふ。もっと褒めていいんだぜ。随分との気なのですね。暗い顔をしていたら、この状況が打開されるわけでもないでしょとりあえず今は、ノルン どうしたの急にふらついてってどうしたのよその顔色真っ白じゃないいやあなんか頭痛くてあ <laughs> そういえば先ほど彼の力の影響を彼女だけ受けていませんでしたよねそれはつまり 玄ム郷の負荷をそのまま受けていたということでは玄ム郷の負荷というのは本来こんなにすぐに現れるようなものなの私は特に問題は感じないのだけれどそれだけ彼の干渉による負荷軽減が優れているということでしょうそれにノルンさんはあっさり使っていましたが脱出の際に玄ム郷に干渉するような術式を起動しましたから。 その分、負荷を真っ向から受けたのではないかと。それじゃ、ノルンはどうなるのまさか、このまま。まだ、こうして現実に戻ってきても、その方の力は私たちと繋がっています。ノルンさんとの繋がりは乱れているということですが、より強固に繋がりを構築すれば、 負荷軽減の恩恵を受けられるのではないでしょうか本当にそれってどうすればいいのそれはそのまあ手っ取り早いのは肉体的な特に体液の交換をするような接触じゃないか肉体的体液 <laughs> 想像したわね うるさいわね。それより、それ以外に手は。朝か。大丈夫。ノル<る>はぁ、あ。聞いてはいたけど、玄武教の負荷ってきついなぁ。魂が潰されるみたいだ。こんな急な話で、申し訳ないんだけど。私も、 こんなところで終わりにはしたくないからさ。君の力を私にも分けてくれないかな。こんな言い方、君に失礼かもしれないけど。選択肢なんてないんだ。君が受け入れてくれないと、それで打つ手なしって感じかな。それじゃあ、 えっと私の部屋とかでいいのかな